はい、おはようございます。晴れです。今日はですね、40、40、40。はい、今日は未来日記について感想を言いたいと思います。今アメーバで無料でやってるんで見てるんですけども、感想としては続きが気になるような感じで、いい作品じゃないかなと思います。なんで結構騒がれてるのかなとか思ってたんですけど、結構みんなイカれまくってて、キャラクターたちが人気出るのも間違いねえなと思いました。はい、点数で言うとね、55点ぐらいかな。面白いです。面白いんだけども、ちょっとネタバレになっちゃうんで、今ねちょっと見ようと思ってる人はちょっと消してほしいんですけど、やっぱ主人公が好きになれない。ちょっと人も殺しちゃってるし、その関係ない人がね、関係あるけど、その殺すほどでもない人を殺しちゃったりとかね、ちょっと正義の味方って感じじゃないんですよね、っていうことで、やっぱり主人公は正義の味方じゃないといけないような気がしました。逆に勉強になりましたね。だけど続きが気になるような感じで引きもあるしね、すごいいい作品だと思います。点数は55点だけども、でも素晴らしい作品です。はい。多分その繊細さんじゃなければ結構気になって見つけるんじゃないかなと思います。はい、では、今日もお仕事いってらっしゃい。では行きます。
りがとうございます。いってらっしゃい。俺も頑張るよ。人生絶対楽しくしよう。これ最後まで見てくれてる人がいたとしたら、もうあなた素晴らしすぎますよ。天才。すごい。絶対ね、将来間違いなく成功する人だわ。じゃあまたいってらっしゃい。頑張ってね。